皆さんこんにちは。今日は食物繊維を摂るということでちょっとお話ししたいと思うんですけども、私は、鰹節と昆布を毎日ね必ず、切らさないようにお出汁を取って水につけておきます。そしてきのこは、たくさん買ってきて必ず、オーブンで焼いて水分を飛ばして冷蔵庫で保管しています。でこれちょっとねスープ作ったんですけど、残り物のだしの最後のところなんですけど、さっとそうやってきくらげとか、焼いてあるきのこを足せば一品のスープが出来上がります。これで食物繊維たっぷりのスープが出来上がりますので、普段からね食物繊維を意識して摂りたいと思います。